派なものにしようとか、何者かになってもらうというような希望なんか全くないわけです。絶望の淵で思うことはただ一つ、この子は一人でどのくらい生きていけるのか、どのくらいみんなに迷惑かけないで生きていけるか、私のいなくなった後も生きていけるかどうか、それしかないんですね。もう後ろにいるか、兄ちゃんね。はい。